この次ですね。この次の文っていうのを文法的に大事なところがあるので注目しておいてください。Accustomed as I was to my friend's amazing powers in the use of disguises, I had to look three times before I was certain that it was indeed he. ここのところで最初の Accustomed as I was っていうここのところ。これがよく日本の英語の説明、英文法の説明において誤解されていることが多いので、しっかりとした理解を、していきましょう。まず、ここのところ、意味だけ先に言ってしまうと、I was、私はそうであったと。で、accustomed っていう、慣れている。そして、その慣れの行き着く先が、その次の to にかかっているので、to my friend's amazing powers、何においてかっていうと、in the use of disguises。ディスガイズ、変装ですね。変装の使用に関して慣れていたけれどもっていうことになっていきます。で、これ、情報を表すんですけど、そもそもこの accustomed as I was、この言い方、どっから来てるんだっていう話。これっていうのは、同等比較から来てます。つまり、実はこれから来てます。で、as tall as とかっていうのと一緒、同じぐらい背が高いっていうのと一緒で、こいつとこいつでここ形容詞というとこから来ていて、私は実際私があの当時ああであったぐらい、それと同じぐらい慣れていた。で、何に慣れていたかというと、彼の変装術。これ同じ人の、しかも I was で来てるんで、この感覚っていうのがなかなか慣れないかもしれないですけど、この時実際そうであったっていう、ここのレベルと、私の慣れ具合っていうのが、また変わらなかったと。で、あの通り慣れていたのだけれどもっていう感じですね。で、じゃあこれから何が起こっていったかというと、まず、ここ、情報の意味が入ってきてるので、さらに後ろとつなぐためには、ここのところにさらに、言ってみれば、although とか、while I was accustomed, うんたらかんたら、で、I had to look という感じです。この、接続詞。情報の接続詞を補って2つの文をつなげるっていうことを考えることになると。ただし、これ B 動詞来てることもあって、この接続詞を使わないで2文をつなげるためにはどうするか。こいつ、接続詞カットして、主語カットして、こいつを分子構文にして、being as accustomed as I was, うんたらかんたら I had to look っていう風に、まず一時変化が起こったと考えられると。分子構文に変わった。分子構文を使うことで2つの文を、接続詞を使わずにざっくりとつなげるようになった。で、ざっくりとつなげたのはいいんですけれども、じゃあこの being という分子構文、これもう風前の灯火になっているわけです。つまり、Written in easy English, this book is easy to read. この、書かれているので、この本は読みやすいなんて言った時にも、本当はここに being あるはずなんですよね。だけれども、この being っていうのは言わんでも絶対こうなってるのがわかるから、過去分詞から始まるっていうことができると。というのと同じように、being から始まる分子構文っていうのはもうこれ自体がかなり風前の灯火で消えてしまう。で、being なくなると as から始まることになる。そしてこの前のここのところの as も時代を得るにあたってこう落ちてしまって accustomed as I was っていうこの形容詞があって as があって sv っていうこの語順っていうのはもともとはas tall as などと同じような同等比較の表現から出てきているということ。そして、さらに言えば、さっき although while のように、情報を表す接続詞の意味を補って、こうくっつけてやったんですけど、
それをカットして分子構文にして2つをつなげてやった。分子構文っていうのは2つの文っていうのを曖昧につなぐっていう特徴があるので、実際のところこの Accursed as I was っていうのは今のこの文脈では後ろとの関係で、それでも私は三度見しなきゃいけなかったっていう内容とつながってるから情報になるけれども、実際理由を表す、慣れていたのですぐに分かった、すぐに分かったなんていう文脈が続いていれば理由を表すこともできます。でもその情報なのか理由なのか全く、曖昧な、言ってみれば別だ、逆のつながり方をすることを許すっていうのはどこから来てるかっていうと、もともとここに、消えてしまったけどビーンという分子構文でつながっているから、分子構文の曖昧性っていうのが引き継がれているという、そういう形になっていきます。